やっと見えてきた稲川不動産、まもなくのようです。出迎え、もうすぐだ。ああ、崩れてる、ほんまに。気をつけんと。フィールドアスレチックみたいな。うわー、どこにあったか分からへんわ。ここかな。ここに橋があったの。向こうかな。崩れてる、崩れてる。不動明王、そうだ。あれも崩れた感じ。もうちょっと上にあった時、岩が崩れて滝がちっちゃくなる。大丈夫なんだ。危ないね。よいしょ。気付けてね、そこ。こんな状態。洪水で流れて。この辺に橋があったんだよね。うわ、復旧はまだまだされないんやろな。どっから行ったら行けそうな。よいしょ。やっと来ました。やってきました。ここは無事だったのね。せっかく来たので。
よいしょ。予想通りのあれ模様。